昨年夏のザルツブルク音楽祭モーツァルトマティネから、代わって8月12日に行われた第3回モーツァルトマティネから交響曲ヘ長調ケッヘル75、指揮はハンス・グラーフです。
モーツァルト作曲交響曲平聴調ケッヘル75、指揮はハンス・グラーフ。8月12日に行われた第3回モーツァルトマティネから聴いていただきました。昨年夏のザルツブルク音楽祭モーツァルトマティネから、管弦楽はモーツァルティウム管弦楽団、ザルツブルクモーツァルティウム大ホールにおける演奏、オーストリア放送協会の録音でお届けいたしました。